福岡市動物園で飼育されていたボルネオオランウータンのミミが死にました。ミミは1988年に福岡市動物園にやってきた推定53歳。国内で飼育されているボルネオオランウータンのオスでは最高齢タイとみられます。先月から食欲不振となり、今朝寝室内で死んでいたということです。ボルネオオランウータンはごく近い将来、野生での絶滅の危険性が極めて高い絶滅危惧 IA 類です。明日から28日まで動物園内のオランウータン舎に献花台が設置されます。これで福岡市動物園で飼育されているボルネオオランウータンはオス・メス1頭ずつの2頭となりました。